になんか近所のスーパーみたいなイトーヨーカドーみたいなところに行ってハーゲンダッツのセブンフレーバー7種類を500円で食べれるってやつを週1ぐらいで1人で7種類食べてた今考えるとすごいことなんだけど、その7種類をいかにそれぞれ自分らしさを出すかっていうのでもう全部違う味にする子もいれば、私はもう好きなものを3個ぐらい入れてちょっと定番のもの入れるとか、なんかそのアイスを選ぶだけで人それぞれのなんか人となりが見えることがすごい楽しかったかな。あとは学生ならではのプリクラということをよく言ってました。皆さんも学校生活ね、始まってまだ馴染んでない方もいると思うんですけども、今こういう生活しているよとかメッセージください。さて、来週4月26日の日曜日の